回は競輪の歴史を紹介しました。小倉競輪場で競輪の歴史が始まり、全国に広がり、70年以上の人々に感動と興奮を与えてきた競輪、全国にはさまざまな競輪場があります。競輪をきっかけにその場所に行ったり、実際に訪れた方もただいるのでじゃないですか。今現在の競輪場がこちらになります。北は北海道から南は九州までの43競輪場があります。めちゃくちゃ多いですね。じゃあこうやって見るとめちゃくちゃたくさんありますよね。ねえ、多いんですよ。長谷川記者さんは取材で43箇所行かれたことありますか？そうですね、僕もう全部行ってますよね。すごい、全部結構長いんで、さすがにそうですね。すごいな、ね、みんなはありますか？そうですね、全部は行ったことないですけど、ね、関東1箇所もない。1回も行ったことない。関東圏は、平塚と、あと西武園の西武園、はい、お伺いしたことあります。私は慶応閣競輪場に行ったことがあります。はい、なるほど、慶応閣行ったことあるんですね。そうです、そこでなんとちょっとミニライブをさせてもらって。あ、そうなんです。そうなんです。ライブ結構ね、今競輪場ですごいイベントが多いんで、はい、すごいティアラつけて踊りました。ちょっと仮面でしたね。あ、そうか、ちょっと体の一部が違った。仮面でした。でもほんとたくさんのね競輪場があって、いいですね。すごいね。そんな現在競輪場にはバンクの種類が400バンク、500バンク、そして330バンク、大きく3つに分かれた競輪場があります、ね、そう、このいっぱいあるじゃないですか、3つあるじゃないですか、はい、得意不得意ってありますか？自分自身がですか？あの、あ、予想するにあたる、予想するにあたる、自分で分かってはいたけど、なんじゃ、ぐっとね、ね、あれみたいな。やっぱりそのバンクによって特徴がいっぱいあるんで、そうですね、この得意な競輪場、車検当てる競輪場とかはあんまり、まだその域に達してないですね。そうです、正直ちょっとまだ。なるほど。なんかそれを見つけていくと結構相性のいいバンクとか、ここだと車検取りやすい、なんかこの相性がいいとかやっぱあるんで、見つけたい。私はもうやっぱり400バンクがやっぱ好きですね。ここだと一番まあオーソドックス、まあ数も多いですね。数が多い。で、ここだとそうですね、今映ってる小町競輪場。でも多分ほとんど400バンクですよね。多分33バンクとか500バンクってもう数えるほどしかなくて、ちょっと正確な数はあれですけど、もう7割、8割ぐらいは400バンクですね。もう基本的に、まあ、そうですね。あとやっぱ直線が長い、短いとかでちょっと変わってきたり、同じ400でもやっぱりその直線がすごい長いところと、もう全然ないところとか、あとその関東っていうのがそのすごいあるところとないところとか、いろいろやっぱり特徴がありますよね。特徴がありながら、で、この、それ、ゆっくりで、ゆっくりいきましょう。ゆっくりいきましょう。で、そんなね、いろんなこの3つ分かれた競輪場がありますが、今はモーニング競輪、ミッドナイト競輪など、朝から遅くまで、ほぼ毎日全国各地で競輪が開催されています。競輪場ではカテゴリーで開催が分かれており、F2、F1、G3、G2、G1、グランプリとあります、ね、これはもう全部見たことみんなあると思うんですけど、はい、ね、そう、やっぱ上に行くにつれてすごいやっぱ強いというかね、大きいレースという。そうですね、この昔と今の競輪場の違いで、その記者さんが仕事する上でのそのいろいろこう今と昔の違いとか、違いですか？そうですね、やっぱり今最近になってやっぱりそのモーニング競輪とかあとミッドナイト競輪、はい、これは本当にこの数年の間にこうできたものなん で、そうですね、やっぱ今までは基本的に普通のお昼にやって、あとたまにナイター開催っていう、もうそのどっちかだったんですけど、やっぱりそのモーニングが始まったりそのミッドナイト始まると、そのこっち側 その仕事に行く時間、まあ選手もそうなんですけどね、その仕事する時間帯がもうガラリと変わって、やっぱモーニングだともう朝ものすごく早く行って、逆にミッドナイトだと1レースが8時半40分とかそれくらいなんで、そこからもう12時その1時とかそれくらいまで仕事するんで、そこがなんか一番変わったなと思いますね。やっぱそうなんですね。昔やっぱじゃあデイレース、ナイターとかが、はい、もうそれしかなかったんで、そうなんですね。
働く時間帯が変わったらって、その選手もこっちなんだ、その仕事する人間も。なるほど、そうか。へえ、やっぱいろいろ変わってるんですね。そうなんだよね。絶妙な距離感と感じたいな。先ほどそのカテゴリーとかいろいろあったじゃないですか、はい、そこにやっぱグレードレースっていう大会のもあるんですけど、はい、グレードレースを皆さんご存知ですか？グレードレース、グレードレース、はい、グレードレースというのはその頭にその G1、G2、G3 だって G がついてるところ、はい、グレードの略なんですね、グレードの、うん、グレード一番みんなが知ってるのはその昨年放送してた競輪グランプリ、はい、それがもうやっぱり9人が出れる頂点じゃないですか、最高峰、最高峰、はい、で G1 は皆さん知ってますか？ G1おめでとうしてきました。すごい、おめでとうしてきました。おー、すごいすごいすごい、あそこに書いてある、まあまあまあ書いてありますけど、せっかくお勉強してきたので、ぜひ発表していただきたい。はい、G1 とは、G1 とは G1 が全日本選抜競輪、そう、日本選手権競輪、オールスター競輪、高松の宮記念杯競輪、感じが友人親王杯、世界選手権記念トーナメント、朝日新聞社杯、競輪祭。おー、すごい、素晴らしい。あれよかった、振り仮名書いてきてちゃちゃんとちゃんと書いてある、ちゃんと振り仮名書いてきたんだね。ちゃんとね、タイム行っただけだから、なんならこうやってるじゃん。読んだだけ、まあまあまあ、そういうこと、まあ、予習は大事ですね、そうそうそう、予習大事、褒めてください。この女の子は褒められない。あ、そうですよね。真面目に突っ込んじゃダメだよね。この番組で女性というものも言われて逆にね、これで勉強する、ね、ちょっと番組の趣旨変わってきちゃったかもしれないですけど、大丈夫ですか？確かに女性相手に真顔で突っ込んでるのもね。こんな感じでやっております。この G1 っていうのはそれこそ優勝するとそれこそグランプリに出れるという、あ、そう、獲得の選手権っていうかね、あって、じゃあ本当に大事な大事な、大事なレースなんですね。でこの6つを取ったことがあるとグランドスラムグランドスラム、グランドスラム、グランドスラムって言って、はい、今走ってる選手の新田雄大選手が6つ制覇してグランドスラムで、そうなんですよ。みんなが結構するのは G3 が多いかもしれない、記念開催、はいはい、結構とか、はい、ね、とか、はい、名前が記念開催ですね、そうなんですよ、というぐらいたくさんのグレードレースがあります。そのじゃあ例えば先ほど競輪場に行ったって言ってたじゃないですか、はいはい、その実際に行った時のなんて言うんだろう、こうイメ印象とかあったりしますか？なんかもうほとんどおじいちゃんおじさんがもうたくさんいて、あー頑張れやっていうイメージです。でも本当初めて行った時に衝撃で、そうかもしれない、 いやでももう本当に、あ、これが毎日繰り広げられてるんだなって思ったのがすごい新鮮でしたね。新鮮でした。初めて生でおじさんたちが熱中してる姿を、ね、間近で見れて、ね、いい経験になりました。熱い愛のあるヤジが ね、 結構ね多いですもんね。最近だと結構若い人とかも増えてきて、そうですね、昔に比べればちょっとずつやっぱりこの、うん、まあ、ネットで見たりとかね、うん、こう、はい、ツイッターで見たりとかいろいろそういうのがあったんで、ね、はい、昔は本当もうね、おじさんのちょっとね、その柄の悪いというかね、そういう人が多かったですよね。マイプさんはどうでした？もう私は緊張で、もう本当に今からレース出るっていう選手、ガールズだったんですけども、うん、もう今から出るって選手の横を通って選手行ってきますみたいな感じでライブだったので本当に緊張感、もちろん絶対時間も押しちゃダメってその限られた時間の中でもうで人生で何本かに入る緊張感でした。マイポさん緊張するんですか？確かに印象
ないかも。本当慣れない場所だし、その選手たちのその邪魔をしちゃいけないじゃないけど、仮面つけてすいません。はい、本当に貴重な経験をさせていただいて、思い出に残ってます。すごい。じゃあまだレースとかを車検を買ってみたいな感じで、そのレースでこうはまだしてないです。これから。ね、いっぱいたくさんとこ行って、ね、みなとちゃんもまだ行ったことない、うん、はい、楽しみです、ねね、楽しみだ、いっぱい覚えていこう、はい